ではとりあえず、今朝筑波駅まで臨行してきて、でこのガストでゆっくりしてました。で放送枠も取ったし、宿も予約したんで、これから霞ヶ浦に向かって出発します。と人が来た、喋りづらい。まずどっちから今自分が走ってきたんだったか、あっちだよな。で私いつも食事した後こうやって喉がタンが絡む中華、これ喉づくろいばっかりしてるんで、お聞き苦しい点はご了承ください。日が照らなくて寒いな今日は。一応今待ってくれたんで手で合図して先に出ました。寒いな今日。向かい風かこれ。
たく、つくたく。この道まっすぐか。あんまり白くないな。そう、天気が良ければ。肉取りかなんかかな。天気良ければ暖かく気持ちよく走れるのにな。あ、天気来た。空気冷てえ。
顔面もだいぶ冷たくなってきた。これ以上寒くなると口がこわばって喋りづらくなる。まあでも全然冬の寒さじゃないんですけどね。あ、これそういうホテルなのか。田んぼの方にルート変えなきゃいけないの忘れてた。忘れたっていうか気づかないまま取り付けてた。まだ大丈夫だな。これでしばらくは車の多い道とはおさらば。見えてるのつくばさんかな。もう口が、ろれつが。よっ。こう来てもうちょっと戻る方向に移動して、よっ、これだ。いいな、いい道だ。変わった。畑と玄関が一つながりになってる感じ。あ、違った、この道じゃない。いい道なのにな。しまった、音合わせやってなかった、そういや。ある程度は合わせられるんだけど、ちょっと失礼。写真だけ。お探せしてます。もう準備しなきゃダメだな。この辺やっとくか。この匂いは牛か？違うな。まあいいか。よいしょ。テンポ良くないか。
配布番号だけコピーして、あ、こうですか、今の声、鳴き声は。あ、コピーできてない。おはようございます。おはよう。あ、こしなきゃダメか。よりっす。よし。準備。おはよう。ば、ん、たん。今来たわ。で、ございますと。準備万端でございます。あ、いや、そうじゃなかった。FMLE の設定まだやってなかった。おはよう。おはようございます。コピペして、おはようございます、おはようございます、コピペして、始めとこう。カメラの向きはちょい上すぎ、ちょっと、うん、もうちょい下か。雨かな。雨ではないんですけどね。曇ってます。おはよう。おはようございます。ちょっと今日は明るさ上げといた方がいいかな。明るさ、予定が立ったらなるべく早く知らせてください。すいません、プレミアじゃないか、プレミア、すいません。筑波は奇跡的に雨は降ってない模様です。奇跡的、え、そんな周り降ってんだっけ。雨レーダー、雨レーダー、Xバンド、げ、おはようございます。雨降ってんのか、おかしい、予報じゃ降らないはずだったのに。げ、いつの間に、よいしょと、もう映像来てますよね。おはようございます。おはようちゃんです。え、なんで雨降ってんですかこれ。おはようございます。今日こっち来てからっていうか、予報だと降らなかった、予報だと降らない方だったんで、完全に油断してろくに雨装備もなしに来てますが、今日波田さんは距離的に遠いかな。おはようございます。向こうに見えてんのあれ筑波山です、多分。局地的、いや局地的に降ってない方ですよねこれだと。いや、テント泊じゃないです。今日ビジネスホテルと言いました。本当はイタコのユースホステル泊まりなかったんですけどね。さっきあのガストで朝飯食ってる時に電話したら、今日はいっぱいだそうです。降ってないみたいだけど、 X バンド、なんかこんなに今日降ってるとは。イタコの上太郎、もう止んでるもんだと思ってた、ずっと。うん、あ、イタコの歌知らないんですよ。イタコ恐れ山のあれじゃないですよね。弱い雨かな、この天気。あ、どうなんだろう。悲しいくらいどんてんやね。今日はですね、日が出てないんで寒いです。結構イタコに会いに行かないです。イタコのあれ何でしたっけ、イタコの娘船頭さんでしたっけ。娘っていう前娘だった人たちによる。あ、おはようございます。鶴見哲吾、鶴見、あの人なんて言ったっけ、自転車の鶴見さん、鶴見、ロボようございます。あ、おはようございます。鶴見信号、あ、そうか、信号だ。絵はがきの旅、ありがとうございます。そう、絵はがきの旅で出てきたところですよね。雨雲、今日降るなんて思わなかった、また油断した。ん、百里、あ、百里ってどこでしたっけ。
とりあえず今日は板子まで行きます。エロいです。エロいですか。今日は一人です。そうか、今日いつ降るか分かんないですね。周りが降ってるから雨雲が移動してきたらもうすぐに降ってしまう。雨粒、マトリックス的に第10くらいにランクインしました。さて、まあとりあえず庭いいやってあれなんかひらがなで書かれると人間の前に見えなかったです最初は。いたこと百里じゃ楽方向だろ。わら。いたこと百里。Z さんはどうなんだろうな。いや別にあのこっち来るってことはないでしょうけど。週末は走るって書いてたっけ。うん、午後は晴れ方なんですよ。つくば雨降られないといいな。雨カバーはあるんですけどね、荷物の。でも雨具持ってきてない今日。雨具の上ぐらい持ってくればよかったな。ここまで若干向かい風でした。シンクス。この間結局そんな降らなかったんですよね。あの取りやめた時も。この間来たの何月だったっけ？ん？いたこ傘。あ。これどうなってんだ。正面は車入れないみたいですけど、いや入れるのか。とりあえず直進したい。百均カッパですか。あの尻が破れるやつですよね。向こうに行く車嫌だったのか。今日はもう長袖長ズボン。今日はタイツじゃなくて長ズボン履いてきてます。昔あのチャックが壊れて、ツーリング中にチャックが壊れて。あのもう走れないっていう状態になりかけたズボンです。チャック全開で走らなきゃいけなくなるところだったズボンです。で、あのその後今コメントなんて言われたっけ。すいません、聞いてませんでした。パンタロンですか。パンタロンってどんなんでしたっけ。端っこはラッパみたいになってるやつでしたっけ。あ、MRI 検査結果出ました。そのナムナムピンズボン。あ、おはようございます。年末はまだギリギリまで伏せときます。別にそのもったいぶることじゃないんですけどね。で、MRI の結果は何も異常見つからず、なので原因わかんないままです。私の階段下りが苦手なあの症状は。で、ここはどこですかって言われたかな。筑波、今ここはまだ千葉県内ですよね。筑波市です。ロボさんに破壊検査したのか。破壊検査、その私は破壊する破壊しないの話じゃないと思うんですけど。で、人間にも使うんでしたっけ社会検査って。 ND なんと NDT か。そう、筑波の続きです。今日は紅葉ないでしょうね、平地だし。まあ平地だったらないってことはないけど、この辺ってどっか紅葉あるんですかね。あ、でもこういう冬場の田んぼとか畑の景色もいいな。おはようございます、波動。あ、波動さん、おはようございます。高いですか。ロボさん、そう、筑波にいた時の海頭は海頭手術ですか。東通りあれかな、筑波大学の中のやつですかね。で、今これはですね、あの筑波駅から出てきて一応リンリンロードに向かってます。つくばリンリンロード、元あの鉄配線跡ですね。配線跡のサイクリングロードに向かってます。まあでも前来た時にそれた地点からはだいぶ南の方からまた戻るんで、別にあのリンリンロード全部制覇ってわけではないんですけどね。お、中らしい。一応写真を、最近全然写真撮ってないもんな。前に比べると半分も撮ってないぐらい。よっ。こっからどっちだ。こっちじゃないけど、まあいいか。お、手で組み上げるタイプの井戸だ。
とりあえずここから復帰しよう。ロボトミーか。トミー。トムの嘆きはいいね。トムと、いきなり止まってた。説明始めたらトムと、あれ、あれ、これはですねや、クリーンセンター前の異常な嘆きもいいよ。あ、これはですね、止まってた。これはですね、の後は、今のリンリンロードに向かってます。前走ったリンリンロードの続きからってわけではないんですけど、今日の調子は、タミヤそこは食った後なんで、ちょっと喉づくろいがしばらく続きます。大丈夫ですかね。これに今来ました。矢木峠のトイレ閉鎖していて、漏らしてしまいました。漏らしてしまいましたか。わらわら墓。こっちじゃない。6700。6700か。喋り続けてましたよ。知ってんの？あの単にルートラボっていう地図サイトで予定ルート引いてきたんですよ。できるだけ裏道を通るようにして。でもないかな、今日は米どころなんですかね、つくばって。確かに田んぼ多いな。おはようございます。ここに見えてるのは筑波山の方向だけど、女体山の方がもう見えなくなってきてるかな、隠れて。あ、はびこりすぎですかね。昔に比べれば まだ減ってる気はするけど、でもそういう人もまだいますよね。田舎はマイナスのイメージっていう人もいますよね。ただそれが何の観点からっていうのあるんだろうけど、ほら第9くらいにランクインしました。で、今日は本当に日が照ってなくて、あの空気が冷たいです。平野が続きますね。今日はずっと平野のはずです。標高50メートルも登らないはず、一番高いところでも。田舎はというより都会は娯楽を得るのが楽すぎるだけ。娯楽は、おはようございます。あ、ございます。スズメ、スズメがいっぱい鳴ってる。あ、逃げる逃げる。人間力がないと田舎がマイナスイメージになる。人間力、人間力。霞ヶ浦一周するの？いや、一周じゃなくて、北側をちょっと走ってみるだけです。氷点下。部屋が続きます。部屋、なんか土手ありますね。これは何川だろう。あれかな、桜川って書いてあったやつかな。ああ、コミュニケーション能力。あ、カキスズメですよね。ん、何がどうなりましたか。筑波休みは今日は筑波駅まで臨行してきました。うん、今日はタイトル通り泊まります。はあ、ちょっとコメントこぼし気味ですいません。こんな風景でも就労ビザ持ってる外人が2万人もいる町、追加役、山がないね。山はさっき反対側の方に筑波山見えてるんですけどね。こっち側に向かうともう全然山ないかな。あれ、土手道登る道がないな、登るとこはないな。ロボさん、毎日自転車乗ってるんですか。全然毎日乗ってないです。週末だけ。米の銘柄、関東平野だな。あれ、なんて言ったっけ、あのもち米。筑波はコシヒカリ、和牛は甘え。筑波はコシヒカリなんですか。リンコ甘えっていうのも、まあ、あなたの価値か。お、あ、なんだっけ、あの2ちゃんでよく見るあの画像は何だっけ。お前の中では何だったっけ。関東ローム層、輪行、和行と書きます。和行、わっぱをですね、わっぱをあの袋に詰めて持っていくという。でもなんで輪行って言うんでしょうね。
あれ、土手沿いの道ってなかったのか、もしかして。今の自転車は最高ですか、うん、今の自転車は最高。今乗ってるやつですか。いや、かもなく不可もなくって感じですね。クロスバイク。おはようございます。花火、あ、私は花火は見に来てないですけどね。おはようございます。3年前にマリオさんが来たんだっけ、土浦の花火って。今のあの有料道路の下の橋ですね。橋じゃないや、トンネル。積極的に水溜まり走りませんか。積極的に水溜まり走りません。お、うん、登山ですか。どういう言葉が似てるのかな。おはようございます。あ、おはようございます。お昼何食う予定ですか。お昼はあのどこか、今日はもう今日はどこででも食べられると思ってます。で、自転車旅行やってるのか。ああ、それは録画しておきたかったな。でも旅サラダでしたっけ。ってことはやっぱそれなりの時間割いて自転車旅行の企画やってるのかな。おはようございます。あ、おはようございます。おはようございます。あ、サスケさん、おはようございます。今日、うん、今日一人です。サスケさんだ。サスケさんだ。病院の結果は良かったですか。ま、病院の結果は何も問題なかったです。は私はあの今回 の, あのん登山は全然したことないですね。富士山に1回登ったぐらい。会社仲間で。パンクしそうな道。パンク、いや、今までのところロードバイクでも問題あるところないですよね。暇と言われましても、でも寒くなってくると奥多摩から大菩薩ラインの方とか人減るんですかね。店もやってなく、あの 冬場やってなかったし。おはよう。おはようございます。前冬場にあのなんだっけ、わらび餅やってるところに行ったら冬やってなかった。うん、問題なくてですね。ただその他の問題が見つかるかもしれないと思って受けたのもあったんですけどね。ん、坂ではないです。ああ、登山と自転車の人もいますよね。結構あの物忘れが激しかったり、あのいろいろ自分の脳を疑うこともあるんで、もしかしたら脳の MRI 取ったら妙にあの、うん、サスケさん今なんて妙にあの隙間ができてたりしないかなと思って、でも隙間なかったみたいです。あ、こっちじゃなくて今日は峠ないのか。リンリンロードに最短で行くには反対側だ。うん、今日峠ないです。だから淡々と平地を走って、それで80キロ90キロぐらいのはずです。転倒しそうにあの左足がうまく着地できなくて。土浦に着いたら藤崎の土手金の今川焼きで当分補給しようかな。土浦ですか。物忘れは枯れたからしょうがないです。結構前からそうなんですよね。土浦という若年でもなるのあるみたい。ロボさんが若年性なんとかって思いますよね。左右の視力違うんですよ。山登れ命令すなてめえ。醤油工場だ。醤油工場ってあの六角形のあの亀の甲羅みたいなマークって、キッコーマンがそうなのかな。富士山マラソン、今のサスケさんかな。でもサスケだったら不安って言いそうにないな。マッチ、鶴見慎吾が自転車乗ってるのであったことないな。おはようございます。おはようございます。うちのタイヤはボーナスないので辛いです。いかやくボーナスないので辛いか。画質良いですね。あ、ですか。ちょっとですね、あの前雨に当たってからウェブカメラが少し曇ってしまって、拭けるだけ拭いたんですけど少し白っぽいんですよね。といって7、8000円の買い替えるかっていうとちょっと厳しいかな。あ、そっちには柴沼の味噌もある。もう一つですか。水戸藩、水戸納豆もどれも大豆使いますよね。その大豆はどっから持ってきてるんだろう。
なんかすごいな、このお家。うまい醤油といえば何ですか？うまい醤油といえば煮干し醤油。なんでかっていうと、あの、私の実家の近くに工場があったから。福岡県の煮干し醤油、あの、ひし形が斜めに2つ重なってる感じです。そういうことで先を急ぎましょう。そういうことで、ボーナスは定価で隠し当てて補填してください。うん、当てて。食べ物は何でも出来たてに勝てるものはないですね。出来たて、ああでもどうだろう、例外はなんかありそうな気がしますよ。寝かせるっていう工程もあるし。ん、この醤油がさっきのとこうまいってことですかね。最近は和食にシフトしたな。両物の食事、私はそうでもないな。いまだになんか洋食系の方が好んで食ってますね。うん、やめなしゃれ。九州そうですね。あ、好き全然できないんですよ。どっちだっけ、左、違う、右に向かって曲がれないんだ。左足がうまく、大学の時にちょっと、あの、スキーに、大学じゃない、一応就職してからか、会社の仲間の車で連れてってもらったことあるんですけどね。お、着いた。あ、そうか、奮闘金って、あ、レンタサイクルだ、観光レンタサイクル。今日ノリピーの会見あるよ。ノリピー、なんか前ノリピーは詐欺になってましたよね。あ、筑波山ここからも見えてる。というわけで、リンリンロードに着きました。あの、この間筑波に来た時に走ってたところ、元じゃない、元って言い方間違ってるな、まあ、元鉄道の線路でいいんだけど、廃線跡ですね。よし、じゃあこれを土浦の方まで向かって走っていって、うん、ジャンレノ、うん、詐欺ジョシュ？人輪言わせてやる。外国みたいな風景ですね。外国、そうですかね。私、田んぼがあるとなんか日本っぽいなと。ここは筑波線の跡地。ロボさんおはよう。筑波線って言うんでしたっけ？おはようございます。なんもないって、あの、自転車道があるじゃないですか。ノリピーの会見、私は芸能関係は、あの、もう、あまりにも知らなさすぎて、逆に拒絶反応があるぐらいになっちゃってますね。わかないですね。ちょっと寒い。今年冬は志賀高原でスキーインストラクターやるので、あ、遊びに来ていかやく。ワンワン、良い道だ。志賀高原、いや、私スキー全然できなくて。あの、右足踏ん張るので左側には曲がれるんですけど、なぜか右側に向かって曲がれないっていう。福岡出身の芸能人はロボさんも含めて多いね。芸能人か。お。勝浦、勝浦はもうだいぶ離れてますよね、ここだと。おはようございます。あれ待てよ、勝浦ってどれだっけ。ここは稲穂が勝山じゃなくて、うん、うん、あの、確かタモリは博多の方でしたっけ、どこだったっけ。さすがの私もタモリは知ってる。さっきの、あの、ドロップハンドルの人ですね。運動歴は会社に入ってから自転車を買い替えてマウンテンバイクを買って、それが11年前、13年前か。博多大吉がいる。ん、博多大吉、あ、大吉か。名前なんか聞いたことあるような。勝浦、どこだっけな、勝浦って。で、この通り、あの、ガードレールは自転車のマークですね、だるま自転車の。見えるかな。福岡出身のミーシャは知ってる？千葉です。ミーシャ？ミーシャ、ドロップハンドルってフラットバンク。うわ、知らないです。ドロップハンドルは、あの、1年乗ってると筋肉がすごいですか。筋肉全然。今日はどんな格好で自転車運転してるんですか。今日は長袖で、長袖ジャージでフリース間に挟んでウィンドブレーカー着て。あ、お笑いの方、明日お笑い通って水戸っていうのもあるかなと思ってますね。もう少し走ると霞ヶ浦、霞ヶ浦、まずは土浦ですね。
確かもうちょい東の方に小伊勢川サイクリングロードっていう、あまり整備されてない自転車道があったと思うけどな。前筑波山の後樺山行って、樺山から降りてきたところで、その小伊勢川自転車道っていうところ通って、でなんとかって駅から帰ったんですよ。なんとかって駅から霞ヶ関と霞ヶ浦間違えた8回だね。8回。私も霞ヶ関と霞ヶ浦が頭の中でかなり曖昧でした。大仏のところは通らないんじゃないかな。今日板子まで行くにあたっては本当に霞ヶ浦しか通らないんで、予定ルートは枠説明の確か真ん中か少し下あたりぐらいにあります。土浦ラーメンおすすめですよ。土浦ラーメン、さっき土浦で今川かったな。石岡駅じゃないの？ん？石岡駅ってとこではなかったですね。なるほど。お、コーギーだ、かわいい。しかも私に向かって吠えない、いい犬だ。っていうか食事に夢中になってるだけですね。足短い。犬、ワンワンを。かわいいですね。かわいい。あれって猟犬なんでしたっけ？ダックスフンド系のその動物の穴に潜って、どこまでには。食事中なんですね。食事中でした。かわいかったです。あ、そう、尻尾ないですよね、今の。私もなんか見て、あれと思ったんですけど、尻尾がほとんどわからなかった。かわいかったですね。あ、やっぱりちょっと向かい風だ、これ。まあ、ゆっくり行こう。コーギーは牧羊犬。あ、牧羊の方ですか、あれ。コーギーが外で飼われているのは珍しい。あ、コーギー。確かになんかそんなイメージが。あ、おはようございます。住んでるかどうかっていうと雨が降りそうなんですよ。左がカラフル。左がこのガードレールですよね。だるま自転車マーク。こんだけの数のこれ作るのにどんぐらいコストかかるものなのかな、普通のガードレールと比べて。お、延長ちゃんとできた。ああ、でも10時になったら一旦放送切れる可能性があります。ん、こういう自転車が止まれが消されてる。ん、止まれが消されてる。あ、地面の方ですか。ロボさん、おはようございます。ナッツ、あ、ナッツさん、おはようございます。よっ。お、バッティングセンターだ。あれ？プラザカプコンって、あのカプコン、本当にあのカプコンのロゴですよね。あれどういうこと？プラザカプコンっていうのはカプコンがやってるゲーセンなんですかね、バッティングセンターとか。ちょっと寒いです。でも走ってると結構暖かくなってきました。ちょっと中見ていこうか。今日はですね、4時20分ごろ起きました。で、7時過ぎにこっちに着いて、でそれから1時間以上ガストでゆっくりしてました。中川庄司の近所まで来たか。中川庄司ってどこ。中川庄司、そこには白長庄司さんありますけどね。どこすか中川庄司さんって。あ、気がつかなかった。あ、本当にカプコンがやってるんですね。てかカプコンって今どこにもまだ吸収されてないんでしたっけ。バンダイとナムコくっついて、スクエアとエニックスもくっついたんですよね。信用金庫は、なんか事件ありましたね。とりあえず、自転車乗り始めて一番変化したことかな。土日家にこもってないことかな。というのと、あとはその、自転車趣味っていうのは、
散々その楽しんだ後に後ろめたさがないのがいいですね。まあ家族がいたりしたら別なんでしょうけど、例えばゲームで週末にゲームで一日中家にこもってるとすごい後ろめたさがある。上城公園近くにある公園ですかね。ローカルですね。ローカルもし、あ、それになってしまうとちょっと私の意図とは違うんですけどね。私の希望は皆さんにこれ見た後あの同じようなことやってもらうことですから。ん？炊飯器が今なんて。炊飯器。あ、こんなとこにホームアート。バンナムとスクエニとか向かいからすると考えられなかった。昔からですよね。疲れ切ってて出かけるのが億劫。あ、疲れ切ってて。ホームだ。そしたら仕事上そんなに、あ、まあ、言わないでおこう。公園ですね。駅。気象公園。電車の唯一の欠点は、家に帰るとすぐまたもう少し走りたくなる。もう少し、あ、私はそこまでではないな。私はなんかあの一通り走ってきてデジカメの写真が残ったり、そう経験を得たことがなんか嬉しいですね。公園、いやまだ休憩するほどでもないので、自転車仕事。そこに関東鉄道って書いてありますけど、これは関東鉄道って、これこのリンリンロードの廃線のその鉄道と関係してるのかな。鉄かロードか。以前、私ここ走るのは、リンリンロードを走るって意味で言うと3回目ですね。ただしここの今このエリアは走ったことないです。最初に知った時には途中まで筑波山に向かって北上した途中で知ったんですよ、リンリンロード。何が困ってる。この辺はなんか路面が、から画質、そうですか。あ、いや、以前っていうのは多分ここ 1,2 年の中でたまたま見られてたとしたら、単にFNLE が調子悪くなって通常配信にしてることが多いんですよ。それと比べたらだいぶいいんですよね。あ、クロス買っても、あー、うん、何もないでおこう。あとはバス専用道路になってるな。石岡、石岡ってさっきもなんか出ましたね。カッパはどんなの使ってますか。カッパはモンベルの定価2万円の。あ、延長はさっきできたんですけど、そろそろ元軸だった。あ、そうだ、繋ぎ直すかな。間に合えばちょっと放送繋ぎ直してみよう。 FML はそのままでいけるので、接続。今ちょっと読み上げは止まってしまってるんですけど、間違って爆収量判定してしまう前に今再接続してます。よし、これでいいはず。もしかしたら元ジスかも。よ、これで大丈夫ですかね。今そこら辺、うん、今ここら辺です。何がよ。中川ヒューム観光業。中川商事じゃなかったの。通報され、何それ。よし、これで終了さ、枠終了判定を回避したのか、もともと今起きなかったのか。うん、沖縄に。今の時期なんですかね。クルーズからいらっしゃいませ。クルーズの方いらっしゃいませ。この番組はですね、でもいいよ。モンベルのカッパは長持ちしてますか。長持ちしてますけど、撥水が落ちてきてるんで。あ、シューラの道路の方がいいということですね。道路の方が、人によりけり。私は若干なんかあまりにも世の中がロードバイク一色、ロードバイク一辺倒なので、特に意味はないけど、若干おかしくはないかなと思っているところはあるんですけどね。で、なんだっけ、そう、撥水力が落ちてきて水が染みるんですよ。でもこの間青森の大雨の時はバッチリだったな。ん？何を食べる？お菓子。私お菓子大好きで、そのせいで最近体重が。あ、リンリン道路終わりかな。寒いですか。
あ、おはようございます。若干寒かったですが、走ってるとそうでもないです。あ、終わってない。まだ続いてる。あ、そうそう、撥水のなんかスプレーかけたいんですよね。アイロンかけで。アイロンってどうなんだろう。標識まで整備されてる。いい道だ。標識ロード、いや、そこまで言いません、そこまで言いません。ただあのロード以外考えられないっていう考えの人が多いのがちょっと気になるんですよね。自転車じゃなくてロードバイクだっていう考え方、まあそれは間違ってないんだけどのがちょっと。カッパって洗濯してもいいですか。会社でロードが大変だから。洗濯どうなんだろう。私は拭いてるだけですね、タオルとかで。それは滅多に拭かないけど。うん、チョコレート、チョコレート系の意外と買った後。うん、すいません。あのこれスピーカーで聞こえてるんだから、どけよ軸とか軸とか言うな貴様ら。でどれだ、あれ、あ、違う違う、反対側だ、あっちだ。あれ何やってんだ。ん、なんかあの庭優也さんの、庭優也さんの登りが面白くて仕方がないらしい。庭さん、庭さん一問お願いしますとかなんか、あの女子同士でなんかやってますね。何やってんだあれ。そんなに面白いのか庭さんが。あ、カッパの、ああ、そうか、そういうのは確かに。イヤホンじゃないんです。イヤホンしてるとあの最近あの自転車イヤホン片耳であっても禁止だっていう解釈が存在するんで、私はそれは禁止だと見なしてはいないんですけど、でも警官の人もあの片っぽだけでもイヤホンしてるのを見るとあの注意せざるを得ないっていうところがあるらしいんで、その警官の人たちに気をあの配慮して、ほら私はあのイヤホンというか耳塞いでませんよっていうアピールですね。する、いや、いや、でもさっき庭さん後ろにいたみたいだけどな。すごいな。ラブラブ、いらっしゃいませ。それはな何よりも結構なことですね。軸と軸。あ、骨伝導がですね、意外と良くないっていうふうにアーツさんが言ってるのを聞いたことがあるのと、あれって自分の声は通るとしても、人の声本当に聞こえるのかな。人の声というかそのスピーカーとして。ん、自転車何買えば。じゃあ、自転車何買えばいいかというだけの質問に対して答えるんであれば、JK と JG わざとカタカナで書きやがったな。どっちがお好きってどっちに立って問題あるじゃないですか。部活で待ち待ちだね。部活で、うん、そうなんですよね。あの県によっても違う。あ、あれ？さっき押さなかったっけ？あ、しまった。押さなきゃダメだったんだ。点滅は役ね。あ、押してなかったですね。すいません。JKS はもう、あ、こっちだ。こっちじゃなくて、あっちだ。ん？おる？やった。自転車の話より JK の話の方がいいんですね。うん、いいんですね。いや。JQ。ペペロ。あ、なんだあれ。ちょっと、芝生失礼して。これは何ですかね、あの、世紀末救世主のあれですかね。ん？あ、片瀬川ですか、ここ。なんだろう、これ。ひしゃく型のやつ。ん？北斗っぽいですね。何の説明も書いてないな。いいじろ。おすすめの自転車ですか。とりあえず、まあ、誰でも乗れるっていう話だったら、クロスバイクでも買っときゃいいんじゃないですか。クロスバイクでも。
よ。うん、あ、そう、スプレームの。いい、北斗七星のモニュメント、あ、たたたた、あ、ここがケンシロウの聖地、一応土浦駅まで行くか。ヘルメットかぶって頭髪大丈夫ですか。ん、頭髪、薄くなるとかそういう話ですか。あなたその言い方は、どこに来てもいいってる。すいません、だってあんたの言い方悪いから、私も悪い言い方したくなるじゃないですか。クロスバイクでも買っときゃいいんじゃないですか。視聴者、バギー乗ってるの、あれあれ、北斗の拳出てくるやつはモーターバイクとか乗ってましたっけ、バギーとか。あの時代はああいうなんか、ね、エンジン使うやつってまともに生きてるんでしたっけ、生きてたっけ。なんかマッドマックスと混じってる頭の中で。そうで、さっきのは結局何を、北斗七星が何が関係あったんですかね。世紀末ロボ伝説、伝説、電鉄。前土浦駅は一遍だけあの輪行で降りたことあるんですけどね。マットマックスでしょ、元ネタ。あ、元ネタがマットマックスなんですかね。すべてがピンク、ワイヤーまで含めて。一応これ、あ、つくば自転車道って名前もあるんですね、リンリンロード。一応最後まで行ってみようと思うんですけど。モヒカンバギー、ん？フラッシャー。新作映画。快適な自転車道ですね。何十年前なんでしたっけあれ。両耳イヤホンで全国初の逮捕者は若い女。俺はそいつに怒鳴られんかやく。怒鳴られ、なになに。お。カメだ、カメ。乗ってるけど、うん、モヒカンで、まあ、そういう人もいますよね、現在日本でも。食料と水は少ないのにガソリンとか武器とかは豊富なこと。ガソリン武器、おかしいですよね、あれ。今朝はパン、ガストで399円で。おはようございます。20年か。え、20年どころじゃないじゃないですか。20年前したら私大学生か、もう大学生の時、あれ大学生だよな。いや、私あの昔実家で亀飼ってたんで、亀好きなんですよね、草亀とか。霞ヶ浦ラーメンあるんですか、そういうの。亀城公園、へえ。なんか亀、亀山湖っていうのも確か、あのどこだっけ、亀山湖があるのは何線だったかな、久留里線だったっけ。サイカメでも匂いってそんな分かんないですけどね、それか慣れてしまってたのか。で、もうちょい先あるのかな、亀、久留里線の確か終点が亀山駅でしたよね。カミツキカメ、ガメラ、ああ確かにそうだな。あ、これは出発点ってもう終わりですかね。じゃあまだ向こうの方、あの自転車マーク、うわっ、ちょっとちょっとちょっとSPD 片っぽつけたまま体重移動してしまって、あの車道に出てしまうところだった、今危ない危ない。なんかその自転車マークのガードレールあるんですけどね。うん、かけてないです、大丈夫です。じゃあ一応そこくぐって向こう側に出るか。立ちこけはまだしてないです。また喧嘩した方が良い。お、危ない。お、なんだこれ。霞ヶ浦ですよね。うん、そっち向かえばいいですよね。このボールペンで無理やり書いた太い字。サイクリングバスツアー左です。サイクリングバスツアーってなんだろう。あれですかね、あのサイクルトレインみたいな。あ、いや、これフォーマです、ワイマックスじゃないです。裏側になんか地図ありますね。ヒカラビル、そうですかね。ちょっとこの裏側の地図も撮っとくか。よいしょと。自転車なのかバスなのか分からん、怪しい。なんかあの赤いペンでいっぱい書き込んである地図が裏側にありますね。多分サイクルトレインみたいなやつじゃないですかね。受けたことありますか、今日開催。
今日開催じゃないですかね、あの紙の感じからすると。アップした。電波は良くないですか。レンタルサイクルですかね。レンタルサイクル。お、GoPro 危険、GoPro 危険。これ本当に GoPro 当たるクラスの低さだ。参加しましょう。怖っ。多分これ私普通に今乗車姿勢だったら GoPro もげてる。ん、何の計画。今回は1泊2日です。イタコ泊、新車こいで、多数です。何が殿様マウントです。中央公園どこにあるんだろう。上がりがバスで、下りが自転車、そういうのもあるかもしれないな。あ、そうだ、 GoPro の方の映像で本当は配信したいんですよね。ライブシェルプロは買いたいんだけど、 NME とのイタコのイタロ、昼飯は土浦で今川焼きって言われてましたよね。あと土浦でなんだっけ、ラーメンだったっけ。あ、昨日ありがとうございます。早速早いな。亀代公園はもう忘れていい距離。あ、忘れていい距離、了解です。さて、じゃあ予定ルートに戻るか。私は今川焼きは結構あんこかな。あ、公園って言ってたのこの先の左前方の公園のことかな。しかしこの道通るのやだな。いや別にいいんですけどね。今日はビジネスホテル泊だから多少遅くなっても連絡入れれば大丈夫なはず。そうですね。結局なんかリンリンロードの支店は、この間行ったあの駅の名前なんだっけ、北側の端っこに比べると1日、ああ、ちょい待ちちょい待ち、ですね、1日計画するときにはまあ長くて 7,80 キロぐらいかな。今日は 8,90 キロで、まあ、平地だから行けるかなと思って。あの下手したら50キロなんて日もありますよ。これ向こう抜けられるかな。これ多分野球場とかあるみたいですね。今ちょっと日本語おかしかったな。野球場があるみたいです。おお、立派な。おお、なんだあれ、店か。お、また電波良くないかな。野球したことありますか。でもないか。野球は少年野球だけですね、やったのは。あの練習の後にファンタを奢って、あの監督さんにみんなでファンタを奢ってもらったことしか覚えてない。ファンタ確かレモンの瓶のやつ。う、牛置き、あー、いたこか。そう、ファンタ。さっきの何ですかね、なんかフランス料理店とかそんなんかなと思ったんですけど。ファンタレモン今復刻してないんでしたっけ。うわ、何ナンバー、あれ、おはようございます。おはようございます。あれあれ、出口は、出口は、うわっ、あれ、ちょっとこれ出られないのかな。ん、あ、出られる。ちょっと失礼します。いや、平地だったら辛いってことないですね。よいしょ。フルーツパンチ。失礼しました。よいしょ。よいしょと、よし。今どう？こっちはやっぱ出口なかったんですね。いっそにやら、あの、陸上のトラックの方に入っちゃいました。これなんか、この間も筑波大学でこういう風景みたいな気がするな。
結局どこ出てきたんだこれ。逃げろー。あーっと、うん、さっきの道戻らなきゃダメですね。普通に行くか。わらわら、よし。ルパン、運動公園の中にトラックとかあって。出口の本。ジェンキンス。今です。公明ネタは元ネタよく知らないんですけどね。もともとは何なんだろう。どの作品の中のセリフなのか。ジャイアントロボかな。うん、いや別にキララちゃん、まちづくり活性化バス間に合え、間に合わん、写真撮れなかった。一応後ろ姿だけでも。日本一周旅行、私は違います。それはあのカンさんですね。そう、晴れてきましたね。今結局降られずに済んだかな。もともと振られないつもりだったんで、なんか振られないつもりだったので不本意だったんですけどね、振りそうだったのが。なんで振りそうなんだよって感じだったんですが、何よりも私は読んだことありません。うん、人形劇ですね。エンディングテーマはあれは坂本龍一でしたっけ。NHK の人形三国志。これボタンは大丈夫かな。そう、人形の三国志は見てた覚えはあるんですけどね、よく覚えてない。うん、海外、あ、私はあんまり。ノブさんはまだないですね。あの小は我慢できなくなることあるけど大は我慢できる。なんかマジレスしてますけど。あ、でも腹板っていうことはあるか。腹板は私今まで幸いにしてあのまだ腹板の末野外でっていうことはまだないです。腹板よくなるんですけどね。どちらかというと自転車で走ってる時よりもあの通勤列車の中とかで腹痛くなるともう耐え難いですね。ノウソって分かんないです、やったことないから。あと大概迷惑だと思うんで、本当に山の中の人が来ないとことかでなければあの褒められたことじゃないですね。我慢、ああ、そういうなるのかな。しんすけ、あれそうでしたっけ。んスプラッシュ、何腹は、あ、それは今まで経験ないですね。んマインが、うん、私も腹痛よくなりますね。そう、油汗、歯磨き、口、虫下し、寄生虫下しですよね。そう、この年で未だに、というか、あの、のぐそネタっていう、ほもネタぐらいにのぐそネタ好きな人も多いですよね。あと、のぐそって書いてると毎回同じな気がします。のぐそしたことありますかとか、のぐそしようとか言う人はなんか同じ気がするな。下は小学生か。うん、それでもなんかあのうんこ関係が笑い誘うっていうのは何なんですよね。なんで人間こんなにうんこの話が面白いんだ。セロガン、ああ、そういうの持ち歩いた方がいいよな。あ、私レンタカーって車免許持ってるんですけど、20年以上あの紙ドライバーなんで、ゴッドじゃなくてペーパーの方で。出島ってあの出っ張ってる半島のことですかね。そう、小学生。平均年齢40代ぐらいなのに、多分特権？お、
これは。やった。ちょっと待ってください。確かこの辺りから、うん、ここから海沿いに見捨てられるはず。薬、ああ、そうそう、風邪薬ぐらい持っておこうと思って、確か今、風邪薬は、歯磨きセットの中に入れてるはず。言い寄るわけですね。言い寄るって。言い寄らすわけですね。霞ヶ浦の近くを走るんですか。霞ヶ浦の海沿いを走ろう、あれ海じゃないんだっけ。裏沿いを走るつもりです。ん？自力。画期的。宣伝が行き届いてるってことかな。サムゲタンって何でしたっけ。鳥、うん、海沿いって言いましたけど、あれ海じゃないんでしたっけ。海水じゃないんでしたっけ。霞ヶ浦右回りはきつくないか。右回り、いや、どっちしろ一周するわけじゃなくて、北側の方をちょっと走るだけです。半分ぐらい、はあ、風向きによっちゃきついですね。金管ってどんなんだっけ。そういや、子供の頃巻きに沿って流れ行ったね。またうんこの話題か。自転車の他に趣味ありますか。他に趣味ないんですよ。センター行ってください。まあゲームぐらい。プトプト、あ、止まった。どこ行ってくださいって。セイロガンは昔、食事は旅行中は当たったことないですね。プトプトプト、日本で2番目の大きな湖です。霞ヶ浦は汽水です。湖なんだ。あ、汽水、なるほど。変電。こんにちは。なんで結婚しないの。あんたも知ったことか。白鳥は確か元の村っていうところが、あのあれだ、何個だったっけ、あっちのやつは。なんだっけ、なんだっけ。あのサハラの方、サハラの方のちょっと北の方に元の村っていう白鳥飛来地がありますよね。ストッパーってなんかフィルムのやつもありましたよね。あの湖の名前なんて言ったっけな。もう下の話は勘弁して。下の話はセンターでジャパンカップの情報を教えてください。辛く、ジャパンカップ、これまずい。私は基本的にまずいっていう言葉にやたらなんかあの抵抗してますけどね。かっこよすぎて女が近寄りにくいんだよ。かっこよすぎたか。香取神社も知らないです。あるのかな、途中に。ここから本当に、あ、土手道があるな。お、いらっしゃいませ。女の子とサイクリングしないの。女の子とサイクリング何度かあるけどな。トマトだ。何度かあるくらい。霞ヶ浦の西側から牛久大仏って見えるかな。牛久大仏、おお、うわすごい鳥。ちょっと藁もらってきてもらえませんか。藁ですか。うわ、そして逃げる逃げる。そんな逃げなくてもいいじゃん。そんな逃げなくてもいいじゃん。今日は4時20分起きです。え、止まった、もったいない。この野鳥の数。あそこでまたカワウが羽広げてるな。なんかのエンブレムみたい。千葉、一応まだ千葉ですよね、ここは。うん、明日もやるつもりです。映ってないのか、もったいない。電波、ここが良くないのかな。よっ。香取神社とは反対方向に今走ってるようです。うん、あ、香取神社。あとこれカミツキガメですね。ミドリガメじゃない。よっ。おー、イタコ自体の。あ、おーってことは今言ったのかな、映像。県境、イタコは確か、そうですね、県境あたりじゃなかったかな。香取美味しいですか。
白鳥来たことない。左側前から突っ込んできて怒鳴り上がって、鳥に怪しまれる。ホテル紅葉の雲みたい。うん。ホテル紅葉？うん、電波弱いみたいですね。ブラタモトイ誰ですか？西浦中岸？ブラックバスたくさんいます。現在地はここら辺。あれ茨城でした結構。もう千葉じゃないんだっけ。イタコってところ初めて聞いた。そう、イタコ。うなぎの松食べましょう。うなぎの松。松っていうのは。取ってこれないですよ。頭にカメラつけたやつ来たら俺でも逃げるわ。わら。カメラ。わら。香取神社じゃなくて。カメラ。あ、そう、今カミツキガメの映像ですね。念のため。田舎っぺ大将。カミツキガメ怖い。ハート。カミツキガメ本当にヤバいらしいですよね。わら。まあ噛まれたらだろうけど。歯がかなり鋭いらしいんで、この車はこれ釣り堀客か。電波弱いけど完全に止まる感じではないね。あ、弱い。写真の場所に行きましょう。写真の場所はどこなんですかね。たまにスポーンを埋めたりするかすみが裏。あ、スポーン。そう、たまに私も過去に 1,2 回ぐらい川で何気なく見たらスポーンがいたことありますね。割とそこら辺にいるのかもしれない。スポーンは。そこは小江戸の町で勢いですね。あ、小江戸。川越も確か小江戸なんでしたっけ。シュラフはモンベル。もうなんか一番安いところが知られなくて済むからモンベルは。いい、ん、何ですかって。霞ヶ浦はなんか一部砂利道じゃないんでしたっけ。昨日の夜ざっと調べただけだけど。うん、元カノ。ん？道なんてなんて。とりあえず振られる心配なさそうですね、これだと。釣り堀じゃねえ、船たまりだ、わらわら。あ、船たまり。冬のシュラフはかさばりますか？冬のシュラフはまあそれなりに。あ、そうだ、確かブラックバスでしたっけ。霞ヶ浦、おはようございます。あ、そうそう、なんか会社の仲間が言ってたな。ブラックバス釣りに行ってたって。いや、今日は宿泊まりです。ビジネスホテル。面白みのない宿ですけどね。イタコに郵送ホテルがあるんですけど、今朝電話したらいっぱいでした。残念。で、今日は宿泊まりです。パナチタンって治らないの？モンベルは何しなくて済むって。パナチタンはこんなとこで駐禁するのか。本気で治すためになんかやってるわけじゃないですけどね。大変らしいです。地震来るかも。地震が来るよ。どこだろう。地震来るぞ。千葉の方かな。走ってる分には大概わかんないですけどね。レンコン、あ、これレンコン畑か。ちょっとでかいぞこれ。福島県。あ、福島。それもあるから注意ですって。地震の子。川口湖のブラックバスは霞ヶ浦から。福島の方の地震はしょっちゅうありますけど。どこの田舎？ビジホ大きいのかな。うん、ビジホさっき今朝予約しました。なんだっけ、新。M6 ってどうだっけ。お城ですか。シュラフはいくつか持ってます。 M4.9 だよ。東は大変だな。早く収まるといいね。 M4.9 で震度3だったらまあそんなに特別でかいってわけではないですよね。シュラフ何袋持ってますか。シュラフは4つぐらいかな。わあ。いい道ですね。いい道ですね。これは自転車道こんなに整備されてると思わなかった。これ何？なんで4つも。夏用、冬用、部屋用、あ、なんだっけな。いろいろあるわけですよ。東海住み。日本ではね、海外では道路ひび入ってるよ。
部屋よ、うん、味噌汁なんと作っても何もできません。味噌汁の話は今何だったんだ一体。今の何ですかね、あの水撒いてたのは。地震速報では珍しく津波の恐れの表示、うん、部屋でシュラフで寝てるんですか。うん、部屋でシュラフで寝てますよ。これレンコンの、レンコン畑の上になんか敷き詰めてある、多分これ水の上だと思うんですけど、あの赤い粉は何なんだろう。うん、あ、断層。釣り取りますね。あ、伊豆あります、あります。伊豆半島。伊豆島もある。あ、部屋のシュラフは干してるだけですね。あの、いっぺん、コーヒーのために沸かしたお湯、やかんのお湯のやかんで、あの、シュラフの表面が一部穴が開いちゃったんで、ほんのちょっとやかんに触れただけだったのに、あの、一瞬で溶けて消えましたね。だからもう洗濯にも出せない。一応化学繊維のやつなんで、あの羽毛と違って毛が穴が開いても、あの抜け、あの中身が抜けていかないんで、そのまま使ってますけどね。二人用シュラフっていうのは、つなげられるシュラフっていうのはありますけどね、最初から二人用ってないんじゃないかな。あ、原発問題の話、私は議論できるだけの知識持ってないんで何も言いません。修復パッチとかな？修復パッチ、あー、あるのかな。再稼働いいじゃない、津波心配なし。あー、こんなに整備されてると思わなかった。この道が普通に車が走る殺風景なとこかと思ったら、意外といいですね、ここガードレールもないし。おいくら万円、だいたい1個1万円ぐらいの寝袋ですかね。うわ、再稼働しないと電気代上がるけん、テントのパッチ使えるんじゃないかな。あ、テント用のいいですね、これは予想よりもだいぶいい。今日はなんか景色的にいまいちかなと思ってたら、あ、今そこそこハハハしてますけど、いいですね。海っぽいけどきつい子なんですね、これ。で、釣ってる人もいっぱいいるな。1万円でもう十分だと思います。ただ、あの、ダウンのやつの高いのはもうとんでもない値段しますよね。5万とか。まあ、でも元が取れるだけ使うんだったらいいと思います。釣ってるな。あとはこれ完全に晴れてくれたらいいんだけどな。ここ霞ヶ浦？うん、これ今霞ヶ浦です。冬山用とか見なければ手頃なのいっぱいある。冬山用ですよね。あと、あの、温度を騙されちゃダメです。マイナス1度まで耐えられる、マイナス1度まで OK って書いてあっても、マイナス1度で使ってまあ死なないぐらいの話なんで、本当にマイナス1度で使ったら風邪ひくと思います。ナマズ丼。年末、自転車は軽さは結構影響しますよね。ん、どうしよう。あ、玉作りっていう地名どっかに ありましたよね。こっちだっけ。今日はイタコの、イタコの新なんとかホテル。新なんだっけ、ひらがな3文字の、新ひらがな3文字ホテル。思ってます。私は登山の方は全然アドバイスできないです。あ、奥田民生。歌手なんでしたっけ、あの人は。よく知らない。あ、うん、書いてないっていうか、止まるって書いてるじゃないですか。イタコ泊予定と書いてるじゃないですか。
でもなんであの潮が来るって書いてイタコって読むんでしょうね。まあ、子は来るとか来いとかのあれだからわかるけど、なんで潮が板なんだ。テントは最近使ってる？テントはもう夏場だけですね、ツーリング時だけ。イタコだから。玉作りってどこだっけ。なんかゼビオに行きたくなってきた。ゼビオ、ゼビオ、ゼビっていうのは4のことですよね、数字の。何バンゲリオン？玉作って大阪行くのかと思った。恐れさんのイタコ？恐れさんの方じゃないやつです。イタコ。読みは一緒だけど、そもそも恐れさんのイタコってどう書くんだろう。旅館よしきり、レストランなぎさ。当て字にしてもなんでイタコって読むんでしょうね、あれは。うん、晴れてきてます。こんにちは、右は霞ヶ浦ですか。うん、霞ヶ浦です。やっぱサッカードーム行こうよ。サッカードーム、大阪の次の環状線の駅です。環状線の駅、あれ待てよ、玉造り温泉、確か宍道湖にある温泉にそういうのありませんでしたっけ。あの島根県、あれ鳥取県、島根県ですよね。島根県の宍道湖の南側になんか玉造り温泉ってなかったっけ。違ったかな。玉造ってなんかいやらしいですね。いやらしい、玉ってだけでしょそれ。玉造り温泉確かあっちの方でしたよね、聞き覚えあると思ったら。西日本も何度か行ってるんですけどね。島根にありますね、確か行きましたよね。島根、いや、今ついてないです。島根に行った時には新宿はあの一畑電鉄でサイクルトレイン乗っちゃったんで、あの新宿の湖岸は走ってないんですよね。たまには何度かありましたよ、何度か。和歌山、むずですね。向かい風だ。じゃあ、くそ、対抗は楽だろうな。楽しやがって。女性リアと裏で会ってますか？裏で会ってますか？放送、いや9割どころじゃないですよ。あ、でもそっか、土地屋自体がそんなに何十人もいるわけじゃないから。渥美半島はまあ行きました。なんで、車中が軽くなるし、故障原因も減るし、ないので済ませられるんだったらいいかなと思って、とりあえずサスペンションなしの、あのクロスバイクにしてみました。ただ意外と上りのダンシングが、私の足は前サスペンションの動きが前提になってたみたいで、今峠登るときにはダンシングうまくできないです。できるけど疲れる。慣れでどうにかなるのか、いずれまたサスペンション付きのが欲しくなるのか。もう欲しくなってますけどね。ラボさんの自転車配信って意外に結構見てる人多いよ。意外に、そこまでの風じゃないですけどね。でもだいぶ違うはず。わあ、この景色は、あれだ、わらわら、あれ、能登島でこういう景色見たことある。海っぺりのこの道路。おお、ドロップハンドル買ったら嫌いますか？ん？ドロップハンドル買った人嫌うわけじゃないです、別に。水平線ですね。水平線、まで見えてるところは多分ないですね。え、本当にいたって言うんですか、潮のこと。だからイタコ？これ海じゃなくて、あれなんかカモみたいなのがいっぱいいる。これは汽水湖の霞ヶ浦です。私霞ヶ浦っててっきり 海だと思ってました。違うんですね。イタローはなんかマスコットキャラなんですかね。さっきもなんかコメントあったけど、
意外と疲れるな。ん？かも。パナチタン、スタンまでは必要ないかな。少なくとも XTR はもう避けると思います。手取り13万で。手取り13万だと困るんですか。でかい湖ですね。そう、霞ヶ浦でかい湖っていうの知らなかった。あ、歌の方は多分そうじゃないですかね。霞ヶ浦はでかいよ。霞ヶ浦は2番目でしたっけ、3番目でしたっけ。琵琶湖に次いでアルチザン。あれ、アルチザンって何？ん？あ、ルック社っぽいの。え、最大震度7メートル。ま、マジですかそれは。いくらなんでも浅すぎませんかそれ。あ、こんにちは。今日はまあもうそろそろ日が差してきたんで大丈夫だと思います。ん、何をどうしますかって聞きそびれました。あ、第2位ですかね。生き抜けるですね。一番でないとは何だったっけ、何のネタだったっけ。セミドロップいいじゃないですか。掴んだらジジイとか言うんですよ。なんだっけ、なんかツイッターで見たんだけど、その辺地面に落ちてるセミが本当に死んでるかどうかを確かめる方法とかいうつぶやきがあって、そんなにあれって怖いもんなのかって思いました。あの死んだように見えたセミがいきなりジジイとか言いながら、あの暴れ始めるやつ、あれそんなに怖いもんなんですかね。どちらかというとかわいそうに見えるんだけどな普通に。ん？土壌ですか、こっち。セミファイナル。湖に土壌はいないんじゃないかな。ワカサギのツイッターには土浦市民のソウルフード。笑。ロボさんの年齢で手取り13万ならどうするかだけ聞かせていい。どうするか。少しも明るくなってきたな。13万だと。今日どんな格好？あ、今日はあの長ズボン長袖ジャージです。13万か、1日5000円弱か。しかもそれで家賃とか払わなきゃいけないから13万だと どうしていけばいいのかな。ブラックバスだけかと思ってた。セミ爆弾ですね。5万と10万のチャリ差が分かりますか。5万と10万は私は自信ないな。湖沿いですね。あ、しまった、チェーンに油差し作ればよかった。ひっくり返る、バランス的にそうなるんじゃないですかね、足に力入らないと。割となんかあの車高というか高さがある生き物だし。解禁。あ、でもワカサギってっていうか禁漁の仕組みがよく分かってないな私は。ドゼブ13万ならとりあえず仕事の必要な資格取ってやめる。なるほど。で別の仕事を探すと。セミは1週間内で人生を終えるんですよ。あれ1週間でしたっけ。数字円でした。セミが1週間以上生きているけん。セミが。あと素数ゼミっていうのがいますね。私セミで思い出したけど。21万。他の生き物との周期とできるだけ被らないようにするために、なんか7年ごとに大発、あの7年ごとに羽化するセミとか11年ごとに羽化するセミとかあるみたいですね。21万で満足するって話は確か前したっけ。年なんかお金の話になってきたな。楽しくて霞ヶ浦、いや全然匂いしないです。そうそう、私霞ヶ浦ってなんかもっと海の匂いでちょっと吸えた感じの匂いがするようなイメージがあったんですけど、全然違いました想像と。あ、全然違うな。お、青子ですか。うん。それ
が本当ならセミ羨ましい。セミ21万なら余裕で生きていけます。あ、セミすら譲り合いの精神持ってるのに人間と来たら霞柄最近。いや、あれ譲り合いっていうか素数ゼミの話だとしたら生き残るためですよね。そうそう、外に出てきてることが幸せかなんてのは人間の思い。幸せか、そうですよね。アマチュア無線取りました。アマチュア無線、あ、今ここ霞ヶ浦市なのか。あ、昆虫が宇宙からの話ですか。私は十分可能性あると思いますね。あまりにもなんか生き物として違いすぎるような。というか、あの昆虫じゃない動物系のやつが似通いすぎてるのかな。あと昆虫のデザインがあまりにもなんかその自然に出てこなさそうなデザインのやつがいるんで、あの動物としてはもうちょっと気をつけた方がいいと思う。この間配信中に言いましたけど、紫社長方向とかちょっとバカにしすぎ。紫シャチホコ設計。私は設計関係の話はしたことないな。昼飯は何食べよう。霞が昼飯、時間はもう11時か。私が設計できるかどうか秘密にしとこうかな。今日の昼は何しますかね。神の存在、私は信じてませんね。あの子供の頃から SF 愛読者なので、まあ愛読ってほど読んでないけど好きなんで、もうそうなってしまうと神様とか信じられないですね。カレー粉持ってきてない。そう、葉っぱみたい。あの背中にあれ絵が描いてあるんですよ。何のかしか、なんででしょうね。セブンの100円おにぎり、今100円なんですか。タツノオトシゴも、タツノオトシゴなだらかな道に見えるけど結構きつい道なの。いや、全然きつくはないです。ただちょっと風向きが良くないんで、今若干向かい風。コンロ持ってきてないです。今回荷物軽い。プール行って、なんかいい例えだな。鶴見慎吾さんをなんか今哲吾さんっていうのはどういう字だったっけ。昆虫、あ、トレッキーってほどじゃないです。多少見てた程度。うん、レンコン畑がみたいですね。うん、あ、今の人、小手半かな、いらっしゃいませ。ここサイクリングロードじゃなかったのか。いや、サイクリングロードみたいなもんですね。車も来るけど、ほぼ来てない。ほぼサイクリングロードと思っていいんじゃないですかね。お腹出る。私は左方がなんかこけてるのが前から気になるんですよ。なんていうか、左方の頬骨の下あたりがくぼんで見える。っていうか本当にあの時事ネタはまあいいとして、なんでノリピそんな人気なんですかね。あれかな、あのなんかゴシップ的な楽しさがあるのかな。そんなにノリピネタはなんか出始めると止まらないですよね。不思議だ。ノリピ可愛いじゃん。可愛いのか。この前で会った桜井くんとその後交流ありますか。桜井さんと、いや交流はないですが、今ちょうど動画編集してたのがそのあたりです。かなり可愛いね。名物のどら焼き食べたくなった。どら焼き、甘いものですね。甘いもの。今日生放送あるからなのにピー、極楽の山本にも復帰のチャンス。なるほど、なるほど。北海道行ったドイツ人はその後どうなったかわからないの。北海道に行った人、いや名前もよく覚えてないんで。昨日沢ユースのペアレントさんに連絡したらわかるかもしれないけど。
休婚されたら、ちょっと性格とかをよく調べてから。いや、私ノリピーのことよく知らないんですよ。そう、なんかあのおつまみみたいな名前だし。金ちゃん球団？性格もあ、農薬散布車だ。なんて言うんだったかな、あれ。こないだ勝沼行った時に、お昼ご飯はどっか適当に探します。独自の高揚感があるような、ノリピーで性格問題を解決します。ロボさんに断られた恥ずかしめをどうしてくれるの。今日は私のサイクリスト集まる店行かないの。ああ、今日はリンリンカフェの方には寄っていこうかなと思ったんですけど、どのぐらいかな、10キロぐらい遠回りになるかなと思って、今日はもう素直にこっち来ました。あとあまり朝早くてもやってないだろうし。アオサギ、マコトちゃん、ノリピーの親は893の親分で、まるで極善みたいな人。出口洋介が会見場にサプライズで出るらしいよ。どうでもいいわ。今日は民宿はですね、イタコのあたり民宿なかったんで、あの全国民宿情報をガイドブックだとなかったんで、なので今日はあの普通にビジネスホテルをじゃらんで調べて取りました。素泊まり5000円です。マンモスレピだろ。今日これ東からずっと吹いてんだな、風が。今日のカツピーで、あ、でも本当にタマ作りってあるのか、こっちも。新世界よりは確かアニメのですよね。いや、見てないです。いいな、私の部屋綺麗になってないんだけど。お前らの青春時代のアイドルがノリピーだから米走るな、笑。ゴミピーつければ OK。 新世界ゴミピー了解です。ピーナマズバーガーあったな。ナマズはさっきなんかあのなんだっけ、ユースオステルなかったっけ。あ、そう、ユースオステルあるんですよ。ピーいらないものを捨てていったら部屋に何もなくなりました。なんですけど朝電話したら、あの朝こっちに来てガストで朝飯食いながら電話したら、あの今日はいっぱいっていうことだったんでした。残念でした。 P、 ロボさん P、 新世界はホモとか女性とか超えてるからな。あ、なんかそう、なんか倫理的になってんで特色があるアニメなのかな。 P、 自転車配信ですか。 P、 違うな。ああるピーかな、なのかな。語尾のピーつけるとすると、青春時代、あのキャンディーズだろキャンディーズって、私は芸能関係本当に昔から一切興味を示してないので、ピー気が早いですが、今から宿入りが楽しみです。ピー、新世界の人間はホモやレズが当たり前なんだな。中さんトリオ世代じゃね。中さんトリオ3連休かもしれないですね。 P なるほど。 P ゴミ P はロタ、わらわら、一人プレミアム一人がコミュニティに参加しました。 P、 なんかあの大学の時のメリ、大学仲間のメーリングリストで突然なんか何の脈絡もないのに、あのそのメールやり取りの中で、 ある人がなんとかかんとかないにょろ、ないにょろ、ないにょろよとか書いて吹き出したことありますけどね。なんだないにょろ、ないにょろよって言いにくい。今回転寿司食べながら見てますよ。青春時代は夢なんて。青春時代は何してたの。青春時代はゲームとかパソコンとか。あの人たちは人情能力者なので
性別はあまり関係ないという設定、ロボさん釣りしないの？釣りは全然しないんですよ。おはようグーピー、ロボさんおはようございます、うん、ピー、コメントの方まだピー言ってんのか。そう、あのいきなりあの語尾にニョロが入ったんでびっくりしたんですよ。ヘビ警察？ヘビ警察？ヘビみたいな人ばっかりなのか警官が。私の方はもうピー諦めたのに。お昼はどうだろう。これあの霞ヶ浦に出っ張ってる半島を今走ってるんで、途中なんかあるんじゃないかな。え、あの人はアニソンなんだっけ。ニョロヨ。これ桟橋跡崩れちゃってますけど。ノリピーは悪、うん、夢で会えたらといえば森口博子。うう、森口博子は、お、いい鳴き声。あそこのなんかはしごみたいなのは何でしょうね。ノリピーは天使。自販機のカツピーも茨城だったっけ。山田かつてないテレビといえば山田邦子。森口は夢がもりもりの方。どうなんだっけ。森口とスマップ出てたね。聞こえますか、このガーガー鳴いてんの。テリピー、ノリのやつ、夢で会えたらはドトじゃね。森口は夢がもりもり。コメントの方がうるさいな、こりゃ。遠くの、遠くのカムの声が全然聞こえやしね。トリツピー、トリさん、霞ヶ浦って広いんだね。あれは船では立ち行かないですね。萌え戦車アニメの戦車の模型が発売される。戦車の模型発売されてますね。ピーピーピー花がぶち、橋が切れてるじゃん。今ポンって鳴らしたんで逃げたんですね、どっかで。森口も福岡出身だっピー。なんとかは危険人って思いだね。あ、そうですね。あ、森は危険人って思いましたね。何の人だったっけ。ブルーギルたくさんなんだっけ。橋は何でしょうね。ブルーギルは、ブルーギルって汽水にいるんでしたっけ。昔私はあの近所の池、山の方の池に行ったらブルーギルが入れ食いで、ブルーギルってあの小さい魚なんですけどね。うん、松田聖子も。いや、ゲームネタは分かんないからあんまり食いつくのやめとこう。朝飯はガストの、ガストのピザトーストモーニングセット399円、スープ、スープとドリンクバー付き。お昼はおすすめ塩味食堂行こうよ。塩味食堂ってのはどこにあるんでしょうね。そう、ガストのあれ安くてドリンクバーもついてるんで、あの土日の朝とか行って9時ぐらいから飯食って、あ、9時ぐらいからそのモーニング食べてドリンク飲みながら iPad いじったりしてると、いつの間にか昼飯の時間になってて、昼飯もそこで食うっていう。どんだけダメなんだ、どんだけダメなんだって自分で思ってしまいますけどね。朝から昼までガスト。あ、ザリガニ料理とかあったら食ってみたいな。ザリガニ料理いいですね。普通のエビとどんだけ違うのか食べてみたい。お安い。そう、あ、お安いは今のガスの方ですよね。風強くなってきた。でもいいとこだな。ザリガニ美味しいらしいよ。本当かね。ザリガニ、うん、それも確かめてみたいですね。ザリガニとアメリカザリガニなんですかね、やっぱ。臭そうだけどね。臭そう、いや、私はイメージ的にはそうでもないですけどね。スカイラークって名前でしたね。いや、ガストはスカイラークの系列の1店舗ですよね。1店舗というか1形態ですよね。アメザリ、アメザリ、あの茹でてないように赤いやつ。なんでカニとかエビ系はあの元から赤いやついるんですかね。目立ちそうなもんなのにな。
風はまだちょっと冷たいですね。ブラックバスは食べてみた？ああ、ブラックバス食ったことないです。ブルーギルは私は南蛮漬けで食ったことあります。ザリガニを送りつけられてもな、私は調理できないんで。あ、飛行機だ。そういや、この辺り飛行機がバンバンとあの通過しそうなもんなのに、今初めて気がつきました。茨城は何があるんでしたっけ。あ、の店舗はないからな。松茸怖いよ。真っ赤チンって言ったよね。ま、真っ赤チン？ザリガニの店は寒くないですか？あの、今は手足の先はちょっと冷たいんですけどね、体は少し汗ばんでます。向かい風で疲れて。茨城空港かな？茨城産農産物は出荷。茨城空港ってあるんですか？農産物、へえ、何があるんだろう。茨城、千葉だとなんかピーナッツとかのイメージがあるんだけどな。フス FPS ファーストパーソンシューティングか、あの、ね、フレーム、ね、フレームパーセカンドか。これ船か、なんかヘラボダみたいな形の魚の残骸が。これあの猫とかがこういう風に死んでたら映せないんだけど、魚だと映せるっていうの不思議ですよね。やっぱり食い物として見るからかな、人間が。あ、レトロブスターってなんかありましたね。いや、フグじゃなくて船っぽい形です。あ、白身魚。前確か和歌山だったかな、白浜温泉ってとこ行って走ってた時に、あの突然上から魚が落ちてきたことがあります。多分カモメが落としたんだと思いますけどね。あのハタタテダイっていうちょっとの熱帯魚っぽい、あの上下に長いあの魚がですね、上から落ちてきて、あのアスファルトでタパーンとこう音立てたことあるんですよ。びっくりしたあの時は。あ、ウソン、カラスかもしれないですね。確かに、いや、もう食われてしまった、食いかすみたいな感じでした。カーボンのプレゼント、あらら。これは普通に県道に、あ、失礼しちゃいませ、すいません、あの小手半とこ全然覚えない人間なんですけど、それでもよろしければ。県道にゼロって書いてありますね。え、メロン、そうなんですか。私はメロンだと夕張とか、あと渥美半島の方もメロン、あのメロン農家多いですよね。やった、マジ人いないね。うん、自転車も少ないですね。天気悪かったからかな。あの、ハタタテダイって言って、白黒黄色のカラーリングで、あの上下に飾りじゃないけど、飾りみたいなヒレが上下に伸びてるやつです。入っちゃおう、お久しぶりです。入る。今木の下右、右さん、お久しぶり。右さんはいつ来てるか。でもいらっしゃいませ、お久しぶりなんですが、猫だ。初見いらっしゃいませ。猫ハウスだ。猫屋敷の中に猫ハウスがある。 1,2,3 匹見える。あ、復旧工事まだやってるんだ。バウ。英語っぽい鳴き方の犬が。わあ、かわいい。なんか英語っぽい鳴き方すんな。バウバウ。で、これまたあの手が足は短い。手。目がなんか垂れ目っぽくて、あの二重まぶたっぽいです。可愛いです。間もなくクルーズが到着します。クルーズ到着します。バウアウ、できるもんならしてみろ。バウアウ、コーギー多いな。あと欲しいもの、あれもコーギーなんですかね。ミトの天魚ランチ、
水戸のって本当に水戸でいいのかな、水戸納豆が多いのかな。取れるもんなら来てみろ。本当に来たらびっくりしてやる。あ、干し芋。あのアニメでやってるな。コーギーがコーギーしてやるそうで、してるそうで、さようで、さようで。ああ、建物がある分少しだけ風が、でもないか。茨城。あれ、私が、あれ、つくばって茨城でしたっけ？つくば市って。まだまだ土じゃないですよ。まだ土じゃないですよ。こんなまだ都会ですよ。自販機がなくなるあたりで本当にやばい。お昼はどちらで？自転車ツーリング基準で言うと。お昼は、コツ。昼ご飯は、バツイチ。ああ、じゃあそれも捨てておこうかな。GPS とか使ってるんですか？うん、GPS 使ってます。これ、イートレックス30。あ、茨城でしたっけ、元から。若干寒いですが、ん、あ、紙地図持ち歩いてないんですよ、今、ついに。ついにっていつからだっけ。もう長いこと、紙地図持ち歩いてないです。今日は外食です。そう、紙地図持ち歩かないと、見にくいんですけどね。iPhone とかだと。うん、今日つくば駅からです。元から茨城でしたんで、失礼しました。千葉と茨城のあの境目がよく分かってなくて。あ、地図は全国分入ってます、この GPS の中に。 2,3 日かけてヤフー地図を全部落としてきて。ん、言葉っていうのは、あ、サイバーサイクリストっていう言葉がですかね。一応自分で言い始めてます。検索したところではブラジルの方にそれ名乗ってる人いるんですけどね。行ったかな？でも多分関係ない。牛久市は多分通ってないです。モリアは行かないんですか？モリア、あっちの方には今回行ってないです。前回モリア駅から輪行して帰ったんだったかな。あ、水戸茨城ですね。あ、それはわかる。そう、32ギガの電池のトラブルあったらやばいです。容量30ギガないぐらいですね。お、30ギガ、32ギガの。あ、こんにちは。あれ、なんで私は今こんにちはって挨拶されたんだ。あれかな、やっぱり日野翔平効果かな。あ、ん、何に行かない？なんかチェーンの今日ミリミリなってるな。うん。鬼滅の物語に行くってなんだっけ。あとサイバーサイクルズっていうゲームあったんですけどね。ホームページ解説してるんですね。ホームページ。あ、鹿島。ご飯、つまり怪しいと思われたっていう。芸能人と間違われたロボさん。ホームページ、何今ホームページの話は何ですか。リスナーさんか。怪しまれたか、あの日野翔平ティックなことやってる人間だと思われたのか。うん、震災。あ、利根川か。利根川。吉川勝彦ではありません、ありません、違います。私は吉川勝彦です。所ジョージさん知ってます。うん、何日野翔平と似てるから。いつの間にか呼び捨てでいいようになってるな。芸能人だからって呼び捨てしていいのかどうかってのは前々から疑問なんですけどね。ん、何ですかって。